じゃ、俺は帰るからな。帰って。許さない、許さない。先輩。先輩。そこまでだ。自分こそ先輩と一緒にいるべきなんだ。今日からお前は社会復帰だ。はい。自分しっかり反省しました。そうか。もちろん、あのペンギンに会うことはもうできないからな。おい、シャチ！はい、分かっています。もちろんとは言えないですが。それならいいが、もう戻ってくるんじゃないぞ。先輩。抵抗ペンギン。族、メンヘラになるとどうなるのか。いやー、平和ですね。平和だな。俺は3日間寝てなくて全然平和じゃないんだけど。お前な、俺たちがいなかったら今頃死んでたんだぞ。そうだよ、僕らは命の恩人なんだよ。マジその話いつまで言うの。ん？無論死ぬまで。悪魔どもめ。それって僕が入社する前の話ですよね。そうだよ、それはそれが恐ろしいメンヘラのシャチがいたんだ。メンヘラのシャチって全然怖くなさそうなんですけど。いやあ、いつは本当にヤバくてだな。でももう捕まったんですよね。なあ、そうだな。それじゃあ安心じゃないですか。そうだな、もうあいつは俺たちに近づけないはずだしな。出所。大変だ大変だよ。もう15時ですよ。大変なのはお前の出社時間だろ。違うよ、シャチが出所したらしいんだよ。刑期短すぎない？何でもシャチを刑務所に入れるのはお金がかかるから刑期が短くなったんだって。そもそもシャチが捕まることがおかしいか。あいつまたペンギンを襲いに来るんじゃ。そしたら僕の仕事は誰がやってくれるんだよ。すがすがしいほど自分勝手だな。でも警察にもペンギンさんにはもう近づくなって言われてるんですよね。そうだな、だからあいつが俺を襲うなんてありえない。だから安心して仕事しろ、パンダ。手紙。なんだこれ、手紙？ペンギン宛に会社に届いてたぞ。ペンギンにばっかりファンレターずるい。僕だっていつも頑張ってるのに。どこらへんが？いつもクズを演じて君の引き立て役になってあげてるじゃないか。そんなことしなくていいから仕事しろ。で、どんなファンレターだったんですか？なあ、うわあ！どうした、ペンギン？手紙の中に毛や血液らしいものが入った瓶が。手紙にはすぐに会いに行きますって。上司、やっぱりこれ。なあ、シャチが。まあ、いたずらだろう。悪質ないたずらですね。とにかく仕事に戻ろう。気にしてたら集中できないからな。お前本当にシャチくだよな。誰のせいだよ。発見。いやー、今日も疲れましたね。本当にこの会社はブラックだな。ペンギンさんいなかったらもう僕辞めてますよ。幸か不幸か何とも言えないのが辛いとこだな。とにかく今日はパーッと飲みましょう。この後僕の家来ますか？なあ、この後は会社に戻って仕事をしなきゃなんだ。ペンギンさんどんだけ社畜なんすか。あれは失踪。新人は今日も休みか？もう3日も来てないね。一体何が原因なんだろうな。お前ら2人じゃない？でもさすがに心配だな。警察とかに連絡した方がいいんじゃないか。そうだな。お、どうした？警察の電話番号わかんないからペンギンやってくんない？お前ってよく今まで生きてこられたよな。まずいな、家にも新人はいなかったらしい。行方不明。また新しいやつ雇えばいいだろう。サイコパスめ。通報。でもこんなこと前にもなかった。確かにペンギンの周りからどんどん人が消えていくって。そうだな、まあ念には念を入れて警察に連絡してみるか。はいはい、そうですか、わかりました。なんだって？いや、警察の調べだと社長はおとなしく生活しているみたいだ。そうなのか。やっぱり新人の失踪と社長は関係ないんじゃないか。そうだよね、一回捕まったのにまた同じミスをするなんて考えられないよね。お前はいつも同じミスを繰り返すけどな。パンダが。ペンギン、テレビをつけてみろ。どうしたんだ？パンダが昨夜未明、パンダが海で溺死していると警察に通報があり。パンダが溺死。お
おい、海でってことは。そんなバカな。次は俺の番だ。え、前回の流れだと次は俺だ。いやだ。おい待て。上司が昨夜未明、上司が自宅で殺害されているのが発見されました。なんてことだ。次はやはり俺が狙われるのか。普通に出勤してる場合じゃない。早く警察に行かな。拉致。ここはどこだ。一体これから俺は何をされるんだ。それはこれからのお楽しみですよ。お前はギャー。シャチの物語。ペンパイ、ダメだ、自分はもうペンパイには会えないんだ。よし、新しい仕事を探すぞ。おら、シャチ、それさっさと運べ。はい。バッカ野郎、これじゃねえ、あっちだよ。すみません、すぐ運んできます。はあ、今日も疲れたな。あ、ペンパイ。この後、僕の家来ますか。なあ、この後は会社に戻って仕事をしなきゃなんだ。ペンギンさん、どんだけ社畜なんすか。あれは。じゃ、俺は先に帰るな。はい、仕事頑張ってください。おう。くそ。え、ペンギンさんの家に来てくれなかった。せっかく今日はペンギンさんを家で飼う記念日になるはずだったのに。そもそも僕が送った愛の手紙もいたずら扱いされるし。ああ、ペンギンさん、ペンギンさん、なんて甘美な響き。あの人もしかして。やっぱりあのパンダと上司が邪魔だ。そうだ、消しちゃおう。それでペンギンさんは僕の家でずーっと飼育してあげるんだ。ペンギンさんは僕のものなんだ。近づいてはいけない。あの人はどう考えてもヤバい。ペンパイが危ない。でも自分はもうペンパイとは関わっちゃいけない。警察に。ダメだ、自分が警察に行っても絶対に信じてくれない。ペンパイ、先輩、すみません。自分は。洗脳。ほら、痛い。これで僕のものになる気持ちになりましたか。ペンギンさん。ふざけるな。よくも上司やパンダを。あ、まだわかんないか。ペンギンさんは僕だけのものなんだよ。他のやつの名前なんて口に出すな。ギャー。ほら、言ってみろ。俺は新人様の所有物です。一生かけて新人様に尽くします。メンヘラ VS メンヘラ。ペンギンさんも僕のものになったし、いい調子だ。買い出しから帰ったらまたペンギンさんをたっぷり可愛がってあげなきゃ。なんだてめえ。通りすがりのメンヘラだ、この野郎。はあ、メンヘラ、なんだこいつ気持ち悪い。話せよ、警察呼ぶぞ。いいですよ、けどそれで困るのはあなたですよね。全部調べさせてもらいました。パンダさん、ジョシさんの殺害、そしてペンパイの監禁。なんでそれを。僕は完璧にやったはずだ、絶対にバレないように。甘いんですよ、ペンパイのことで自分に隠し事なんてできるわけないでしょ。は？あなたと自分ではメンヘラとしての格が違いますから。ペンパイの大切なもの。警察。自分が通報しておきました。しっかり罪を償ってください。僕は罪なんて犯してない。ペンギンさんは僕のものなんだ。あなたはペンパイの大切な同僚と上司を奪った。それ
何よりの罪です。白と黒し、新人様、お帰りなさいませ。あ、ペンパイ、ひどい、こんな目に遭わされて。なんだ、新人じゃないのか。縄を解いてくれてるのか。だったらこの目隠しも。これは10分後に取ってください。あなたはもう自由です。それじゃあさようなら。自分はペンパイとはもう会っちゃいけないんだ。ペンパイは白い世界の住人で、自分は黒い世界で生きてかなきゃいけないから。お前シャチか。え、シャチなのか。どうして。手の感触が懐かしい感じがしてな。そうか、お前があの新人から助けてくれたのか。ありがとうな。ありがとうなんて言わないでください。自分にはそんなこと言われる資格ありません。それでも助けてくれたのは事実だ。ありがとう。そんな優しい言葉かけないでください。自分は悪人です。あの新人と同じです。そんなことない。お前は本当は悪いやつなんかじゃない。ただ思いを向ける方法をちょっと間違っただけだ。先輩、俺はお前が更生できると信じてるぞ。自分はなあ、シャチ、ちゃんと罪を償ったら、お前が俺と会ってもいいと思えたら、また酒でも飲もう。はい。お前のおかげで楽しみができたよ。これで明日の仕事も頑張れそうだ。